電気屋さん、レンジを買い替えます。最近よく爆発するのです。庫内に汚れが。お手入れ、テストにて異常なしです。使える容器と使えない容器、取説で確認も。故障じゃなかったんですね。お客様が家電を買うと言っているのに、こんな展開。注文の多い町の電気屋さん。